だったような、違うか。よし、ハイソンフィッシング第2弾はこちらです。ここはね、前に来たことがあります。一応見ていこうか。こんな感じで、たまたま前にね来た時発見しました。邪魔します。こんな感じで、ここに大黒さんが置かれてます。布袋さんかな、ちょっとわからんけど、参りしときます。このね、脇に流れる小さな谷川で釣りをしたいと思います。どっから降りるかな。この上も石垣があるけど、ずっとずっと続いてますね、石垣がね。どこまで続いてんのかわからんけど、まあ上にも続いてるし、この下にね、そこに一軒廃墟があります。そしてここから集落跡に降りていけます。それでですね、こんな感じで集落はね、この前の大きな川に沿ってこう広がってる感じなんですけど、そこにね小さな水路みたいなのがあるんで、そこで釣りをしたいと思います。一旦ここから水路に入る。ここを抜けると川があって、その向こうにもね大きくこう石垣とかそういう村の跡があります。よし、出てきた出てきた。あえてのここですね。これこれ、これを釣り登っていきます。よし、今回も餌釣りです。餌はミミズ。というのも、前回行ったねハイソン、その近くやから、ちょっとはしごしただけ。よし、それではレッツ釣り調査。増水してこれやからな、かなり普段は水がありません。ザ水路って感じですね。でも僕はね、ここで釣れる確信があります。というのも、前来た時にここルアーで一匹魚を落としたんですよね、ヒットして。だから絶対に、あれ、なんか釣れてる。早くも釣れました。カワムツ、カワムツです。第一号はカワムツか。幸先がいいな。煽ることは判明しましたね。お、まだいた。よし、2匹目は高早。いい感じいい感じ。
かなり活性高い。ここはお、ほらもう釣れた。3匹目、3匹目も高早。まあ何でも釣れれば楽しいよ。ザ・ハイソンって感じですね。こっちもずっと石垣とかがすごい続いてる。よし、ちょっと浅すぎたかな。そうそう、よし、お、ちょっと滝みたいになってる。よし、ここが降りそう。引っかかるか、うん、足場が悪いな。足場が悪い。よし、お、釣れてる。なんか釣れてる。あー、落とした。落ちパクだったんか。なんか釣れてましたね。なんか釣れてたよ。オッケー、当たりはあった。ちょっと無理か。ちょっと無理があった。よし、もうちょっと上流へ。最後のあの滝つぼ。ここはおるでしょう。浮いた。はい、だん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 だ。滝つぼへ来た。でかいな。それではこれを投入。よし、めっちゃいいとこ行ってる。お、来た。なんか食った。でかい。よし、でかいの釣れた。よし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 。おるな、やっぱり。海藻には虫がおる。ちょっと針を飲んじゃったようやな。よし、うん、ちょっとね針を飲んでしまったんで、こいつは持って帰ろうと思います。どうかな、今度のは20。 おっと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 、よう超えてるけど23センチぐらいかな。よし、これは持って帰ります。よし、さっきのがね主だと思うんですけど、まだ釣れるんじゃなかろうかという
もうこんか。さすがにないか。よし。じゃあ上がるか。よっしゃ。よし。どっから上がるかな、やったな。よっ。よっしゃ。はぁ、しんどい。ふぅ。よっ。よっしゃ。はぁ。いや、時間が結構やばいよな。ここはさっき釣ったところの上流、滝の上です。前はね、ここも少し、もうちょっと上まで行ったかな。まあ今回は餌もあるし、なんか釣れるんじゃないですか。ただ時刻が今4時ぐらい。よいしょ。あんまりね、この時間から深く行きたくないな。お、水路が出てきましたよ。こんなんだったかな。お、縁がある。それ水深もどうかな。あんまりないか。ん、いや、引っかかるんか。すごく引っかかるな。取りに行くべきか、引かんべきか、悩むね。よいしょ。えい、まあ行くか。よし、ちぎれた。あ、はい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 、ここか。あそこにね、炭焼き窯があります。ここが初めて廃村を発見したところかもな、そういえば。あ、ここまでしか行ってなかったか。これより先はどうなっているのやらやけど、相当に崩れてるな。よし、いけた。はい、今日はない。あ、はいはいはい。あそこに園庭があるよ。あ、そうそう、ここまで来たな、前に。ここで帰ったんや。ここはおるでしょう。上からそっと餌を下ろすか。それではこの廃村の水路にそっと落としますと。ここにおらんか。ということは魚はの滝までってことか。 OK。 そしたらもうちょっと廃村を探検してみるか。魚はね、まあ先のとこまでで、あとはこの先がどうなってるんかちょっと探索してみるか。この先はどうなっていますか。
お、結構広がってるな。石垣とか平地がある。道が続いてる。平地はね、割に狭いけど縦に長いな。川に沿ってずっと田畑が何かがあったんかな。どこまで続くねんって感じやな。両サイドは結構険しくて、ほんと谷沿いにね、小さな面積の平地があるって感じ。よ、変わったものはない。建物もないし、よし、ここぐらいで終わりか。あー、ずっとまだまだ続いてるな。ただちょっともう釣りはできるようなところはないかな。もうちょっと行ってみるか。ここまで来たので行ってみる。屋敷跡っぽいな、ここ。今までの田んぼのね、石垣と違う気がするけど、いや広いな。思いのほか深い。アイソンが、どこまであるんかな、これ。あ、釣りするスペースはないな。ただずっと続いてるけど、わあ広いな。よいしょ。どこまで来てももう建物の跡とかは見当たらない。神様とか目ぼしいものもない。谷もこんな感じ。よし、そろそろ下るか。時刻も時刻やし、見る限りもうあんまり奥はなさそうですね。ちょっとやばいんで帰ります。
廃村長瀬村ではね、滝の下まで魚は釣れました。滝の上にはね、石垣とか田畑の跡、まあひょっとしたら数軒の屋敷があったのかもしれないですけど、まあそんな感じのところと小さな園庭、あと魚道のような水路もねありました。それでは戻ります。